イェールユニオン組織開催によりますマザー豊か展が2021年今年なんですけれども広島のギャラリー G で開催されることになりました。それに伴いまして、トークイベントとしてキュレーターのアラン・ロディノさん、そして、トミー・レイコさん、ギャラリー G の松並静香さんによるニューヨーク、シカゴ、広島を結んでのオンライントークを開催させていただくことになりました。司会をさせていただきます上田です。まずあの本展を主催されますギャラリー G の松並静香さんにご挨拶をどうぞよろしくお願いします。はい、ギャラリー G の松並と申します。まずはじめにこの展覧会をキュレーションしてくださったトミーさん、アランさん、そして作品をお貸しくださった松沢家の皆様、そして、この展覧会へのご縁をくださった上田さんに感謝申し上げます。ありがとうございました。昨年5月に松沢豊上田信孝展をこのギャラリーで開催したんですけれども、その頃はまさしくコロナ禍の危機感を広島でも実感し始めたという頃でした。今でもそのコロナ禍は続いているんですけれども、このような状況の中でこの広島という場所においてこの展覧会を開催できるということには大きな意味があるのではないかと考えています。今日はあの私も勉強させていただきたいと思いますので、どうぞよろしくお願いします。それではあのキュレーターのアラン・ロディノさん、それからトミー・レイコさんの紹介をまずしたいんですが、アラン・ロディノさん、ミシシッピー州ビロク市に生まれました。シカゴ大学美術史学博士課程在学中で、研究テーマは情報システムにおけるテレパシーとそれが生成するイメージの観点から交差するコンセプチュアリズムと日本の現代です。特に松沢豊か。でここはまあ、 あの松沢さんの芸術にとってとても大事なところなので、後でまあいろいろ話を伺えると思います。そしてオレゴン州ポートランドのイェールユニオンで松沢豊か個展をトミー・レイコさんと共同企画されまして、これ後でちょっとスライドをお見せしますけど、ヤン・カップス、ミゲル・アブルという、まあ、画廊の経験もおありになる。これイェールユニオンです。オレゴン州ポートランドにある非営利の現代アートセンター、これ外観なんです。先ほど申しましたあの松沢豊か展、アメリカにおける松沢豊かの最初の個展になる、まあ、記念すべき展覧会なんですけども、これが外観になっています。なかなか広々としたギャラリーですが、それからトミー・レイコさん、美術史家でいらっしゃいますが、1988年テキサス大学オースティン美術史学博士課程を終えられまして、以後ニューヨークに、お住まいです。で国際現代美術センター CICA って、まあ、略なんですけど C 課と読むようですが、上級研究員を経られて、1992年から無所属で活動されています。そして2003年ポスト1945日本美術史研究をテーマにしたグローバルな学術名人とグループ本社現行を主催されました。現在も主催されています。それから2016年荒野のラジカリズム国際的同時性と日本の1960年代美術という本を出版されまして、それがロバート・マザーウェル出版賞を受賞されました。この本をもとにですね、ジャパンソサイティで荒野のラジカリズムグローバル1960年代日本のアーティストという展覧会が開かれました。これ後ちょっとご紹介します。それから2020年、昨年ですけれども、文化庁長官表彰を国際交流日本美術研究で受賞されました。それでジャパンソサイティの展覧会の、これがパンフレットの表紙なんですけれども、松沢さんがダ・ヴィンチのデッサンのように立っておられますね。以上で紹介を終わります。それではトミー・レイコさんのお話をいただきたいと思います。どうぞよろしくお願いします。ご紹介ありがとうございます。発表を始める前に共同キュレーターの2人を代表して本展の開催にあたりギャラリー G の松並静香さん、作家の上田信孝さんのご尽力をいただきましたこと、また松沢久美子さん、陽子さん、春夫さんをはじめとする松沢家の皆さんのご協力をいただいたことに心より感謝申し上げます。
さて、いきなりですが、今回の展覧会で一つ心配なことがあります。それは会場にいらっしゃった皆さんが、せっかく来たのに何もない空っぽの展覧会だとがっかりして即座にお帰りになってしまうのではないか、あるいは仕方がないからと作品を見ても短いテキストが書いてあるだけで見るものがないと思われるかもしれないという心配です。最近はチームラボのようにテクノロジーを駆使して盛りだくさんの演出をした感覚に訴える展覧会が人気を呼んでいます。それに比べると、今回の松田豊の個展は、昨年の5月に開催された上田さんとの2人展にも居やまして、アートとして見るものがないように感じる方たちも多いのではないかと思います。アートは目で見るものだという常識からすれば、この展覧会はまともにもって不届き千番。私とアラン君はキュレーター失格ということになるかもしれません。いや、そもそも見るもののないテキストだけの作品を作った松田豊はけしからんアーティストだという意見が出てきても不思議ではないかもしれません。でもちょっと待ってください。科学でも人文学でも常識を疑うのは新しい分野を開拓する第一歩です。常識ではありえないという基準に従えば、アインシュタインの相対性理論もシュレジンガーやハイデルベルグの量子力学もありえないことになります。より広く人間の営みを考えるなら、常識を超えることを恐れないで人間の本質を追求する自由そのものの上に成り立っているのがアートではないでしょうか。松田豊のアートはその自由を抜きには語れません。しかも松田が疑ったのは近代の物質文明という常識であり、その申し子でもある近代美術がものであるという物質性のみならず、美術は目で見るものという視覚性の常識でした。その結果、松沢はアートにおいて非物質性と不可視性を追求するというクレイジーでインポッシブルな目的に一生を捧げることになりました。一口に常識を疑うといっても、それをアートとして表現につなげていくのは簡単なことではありません。松沢の場合、非物質性と不可視性を可能にするために、アーティストが物質性と視覚性として作品を見せるのではなく、私たちがそれぞれの心の目を使って見るという方法を考案しました。もちろんそれ自体も簡単ではありません。何といっても前人未到の領域ですので、松田はそもそもなぜアートで物質性や視覚性を否定できるのか、その原理的な解説から始め、どうやって心の目で見るのかを私たちが習得できるように演習問題をいくつも考案しました。それが松田豊のアート作品です。今回展示している4作品は松沢の演習問題の中でも高度に洗練された代表作になります。ところで、こうして説明してしまうといかにも順風満帆に進んだように聞こえるかもしれませんが、実際には格闘の連続でした。松沢は常識を疑いはするものの、単なる思いつきで心の目で見ることを考えたのはのではなかったからです。松沢は人間存在の原理を追求しようと、人類が古今東西蓄積した知の世界をくまなく探査しましたが、究極の回答である観念にたどり着くには紆余曲折があり、長い年月がかかりました。1922年長野県島諏訪に生まれた松田豊の作家歴は、第二次世界大戦の直後から他界した2006年までの60年近くにわたります。その展開を考えるためのキーワードが3つあります。超心理学にインスパイアされたプサイ、仏教哲学に根ざした観念、量子力学に発想した量子。そしてこの3つのキーワードを使って松田の作品展開を大きく4段階に分けることができます。プレプサイ期、プサイ期、観念期、量子期です。プレプサイ期は建築をしていた東京を後にして創造とコミュニケーションの手段としてアートを選んだ時期です。非物質と不可視なるものへの強い関心は、早稲田大学卒業制作に付されたエッセイや謝恩会でのスピーチにすでに表明されています。人間の作るものはやがて滅びるのだ、人間も滅びるのだ、私は鉄とコンクリートの硬さを信じない、魂の建築、無形の建築、見えない建築をしたい。卒業後しばらく東京で仕事をした後に、松沢は建築を断念し故郷の下諏訪に帰り、詩とアートで不可視なるものを追求し始めます。
そして分野や表現メディアにとらわれない越境的な探求が1950年代の初頭に始まります。この時期50年代前半の松沢はサイバネティックス、一般意味論、超心理学や UFO など貪欲に知の探求をします。テレパシーをタイトルに冠した4次元絵画、テレパシーのための空間時間や写真の薬品をトタン板に流しかけた化学祭など、従来の絵画彫刻の範疇を超えたインターメディア的な実験を行いました。さらには学問の分野や表現のメディアを越境した学際的な共同を目指して1955年に結成された集団アルファ芸術人でも主導的役割を果たしました。しかし1955年の夏、フルブライト奨学金を得てウィスコンシン大学へ研究留学、それまで間接的にしか接していなかった地の状況に直接触れる機会を得ます。元建築専攻らしく、一時はバックミンスターフラーやマサチューセッツ工科大学のジョージ・ケペ氏の下で研究することも検討しましたが、バウハウス的なインターメディアの総合芸術を超えたところに探求の場を求めたのでしょう。1年後、1956年の夏にジャパンソサイティのフェローとしてニューヨークに移り、MoMA のポロック回顧展を見るなど最新の文化芸術状況も研究します。ニューヨーク滞在の様子は雑誌美術批評に掲載された滝口修造への書簡にも記されていて、トランスフォーメーションなどアメリカのインターメディア的試みに目配りしつつ、ブルックリン美術館で日本のマンダラやジャイナ教の宇宙図を見て、過去現在未来にわたって全人類に訴えかける美術とは何かを考えたようです。そしてまさに35歳の誕生日、1957年2月2日深夜2時、松沢を一挙にインターメディア卒業へと向かわせる出来事が起こりました。ニュージャージーのラジオ局 WOR の人気深夜トーク番組ロングジョン・ネベルのザ・パーティーラインを発見、心霊術の実演や UFO に誘拐された体験談などに加えて、超心理学やオカルトの専門家を交えた討論に松沢は毎晩耳を傾け1ヶ月を過ごし、3月初旬研究を切り上げて帰国。こうして非常に孤独だが一番時間が十分に使えたニューヨーク滞在が幕を閉じました。不再帰は1957年の帰国後に始まり、1964年まで続きます。ニューヨークの強烈なラジオ体験で松沢が得たのは、私たちの常識の根幹を成している近代を形成する地の山々の頂上ではなく、近代が卑下した未知の谷を考えることにより不可視なるものを捕獲可能にする人間の心の能力の隠された、また忘れされた可能性だったのではないでしょうか。1957年のラジオ体験をもとにスピリチュアリズムとプサイの鳥の絵画シリーズが始まりますが、本格的にプサイを理論化した最初の作品は1960年ヨムリアンデパンダン展に出品したプサイの意味です。そして翌年のヨミリアンパンではそれを三次元化したプサイの祭壇を発表、松沢のプサイ芸術の本格的な指導を告げます。ところで松沢の言うプサイとは何でしょうか。まずプサイはプサイパワーのプサイ、プサイパワーとは超心理学でいう予知、予見、千里眼など五感を超越した認識能力のことです。さらにプサイは心理学のプシュケ、つまり人間の心理の全体性であり、また後に重要になるのが量子力学の基礎要素の波動関数、プサイ関数でもあります。1960年の時点では人間とは記号を操る動物であるとする一般意味論からヒントを得て、オブセッシブにドローイングしていた実在するまたは架空の記号を本来不可視である密教の本尊大日如来の宇宙を可視化した金剛界曼荼羅のフォーマットにはめ込み、超心理学における不可視の追求と呼応するかのように見えない時空の世界を表現しようとしました。これがプサイの意味です。興味深いことに、松沢はヨミリアンパン出品作品の解説テキストを芸術新潮8月号に出版しています。全般では作品の思想的正当性を主張し、最後に作品鑑賞の手引きも添えて、時空の
無思無臭の本質をいかに経験的知性を超えて捉えられるかを解説しています。1961年になると第三者の出版物に頼るのではなく自前のチラシを印刷して作品として配布するまでに進化します。これが松沢が一番最初にアートの文脈で言語のみを使用した作品です。また前年に作った2次元パネルを3次元の箱に拡大することによって作品は身体動作を伴った儀式のための装置としての性格を強め、チラシは鑑賞というよりは装置のオペレーションマニュアル、使用手引き書の感があります。またチラシの最後の一文、記号とコミュニケーションの問題は芸術のみではなく文明プロパーにとっても重要なことであるとの宣言には、人類全体を見据えた松沢の志の深さがうかがえます。さてここから松沢はいくつかの方向を模索します。まずオブセッシブな記号ドローイングと装置作りは際限なく続き、あの伝説的プサイの座敷へと集積します。装置としての作品を延長して1963年には展示空間自体を対象化、この年の読売アンパンに出品したプサイの座敷は自宅の座敷そのものではなく座敷のサンプリングとして3畳のバージョンを出品、下諏訪へも3畳を延長します。前年同様にチラシも作品として作られました。装置としての展示空間に現代物理学が本格的に関与してくるのが63年9月の青木画廊の個展です。同展では画廊空間を容器として構想し、出品作品、別の容器の中の別の作品について、また切断についてでは素粒子物理学への言及が初めて出てきます。さらに美術手帳の伝票で三木多門がプサイ関数に基づくという不思議な論理構成について言及しています。さて1964年から始まるのが観念期です。結論から申し上げると、観念こそが松沢の求める非物質不可視のアートを実現する鍵でした。最初に申し上げた常識を疑うというのは実は美術史にも当てはまります。ミスター・プサイの異名を持つ松沢的に、プサイを理解することで松沢の思想と実践が理解できる、またプサイの部屋こそがミスター・プサイの代表作であるというのが長く常識となっていました。しかしながら、ここまでたどってきた限りのプサイでは、まだ非物質不可視のアートは完全には可能にはなっていなかったというのが事実でした。むしろここから前に進めるためには、プサイの座敷のようなオブセッシブな記号ドローイングや装置作りの肥大化にストップをかける必要がありました。その決定的瞬間が訪れたのが1964年6月1日の未明、日本戦後美術史の伝説ともいえるケージのエピソードが観念期の契機となります。このケージもまた厄介な問題で、ケージの後の作品やテキストを精読するといわゆるオブジェを消せの言葉は出てきません。70年代になってから松沢本人が解説に用いた言葉がケージの内容として定着してしまったようです。むしろ啓示の直後から2、3年の作品からは物質消滅の言葉が浮かび上がってきます。オブジェと言ってしまうと実は前衛美術の一部に過ぎず、オブジェを消してもそもそもの絵画や彫刻は残ってしまいます。むしろどんな表現であれアート作品の根幹として考えられていた物質そのものを消滅させることで非物質、ひいては不可視が可能になるのです。物質を消滅させた後、非物質で不可視のものを身体的な目ではなく心の目で見ることを可能にするのが観念でした。観念は近代日本語では概念の類語、それを英訳すると概念のコンセプトに対して観念はアイディアです。しかし松沢の場合、この近代的西洋的語彙にも増して古代日本語の語彙にある浄土宗仏教の観念、つまり感じ念じて心の目で仏という不可視なるものを見るための瞑想が重要な役割を持っていました。ここから発想した観念絵画や観念美術の言葉が以後松沢自身の作品や文章に見出されるようになります。
時代的には近代を挟む現代と前近代、地域的には西洋の地と東洋の地、物理学の七学と七主義と超心理学の反七主義、こうした両義性を備えた松沢の観念美術は、啓蒙主義に発する西洋近代の合理主義と人間中心主義の帰結として、間違えたものを作り世界大戦を起こした人類への根源的な批判でした。1964年以降、70年代にかけて、松沢はさまざまに観念美術を展開させていきますが、観念の理論的思想的基盤を宇宙のスケールに拡大し、より新しい時代にこうした実践に拡張するために、1980年代には量子芸術宣言を出版します。これはアーティストブックともいえる作品形態ですが、松沢の1980年以降の作品を理解するための基礎となります。その意義を形にするために、復刻版に解説をつける形で、2019年に松沢ピンクの表紙を使ったバイリンガル出版をしました。これについては共同キュレーターのアラン・ロンジーノのトークのトピックになります。さて、残りの3作品について簡単に解説して、私のトークを終わりたいと思います。この3作品はどれも観念期の作品で、それぞれ東京ビエンナーレ、ベネスビエンナーレ、サンパウロビエンナーレという国際的大舞台で発表された意欲的な作品です。私の死は割り当てられた展示室の入り口と出口にテキストのパネルを吊り下げました。本当に何もない空間を観客が通り抜けますが、その時に作家の死、そして過去、現在、未来の人類の死を思えという作品です。つまり、ここの目で見なければ見えない、あまたの死を見る作品です。白鳥の歌は非常に美しい作品で、観念美術の基礎演習課題、白い円を白い紙の上に心の目で見つつ、死せる白鳥の歌を聴けという聴覚と視覚の2つの領域にまたがり、非物質性を標榜します。この一枚の白き和紙の中に白き円を感じ、そう哀れ死に臨める作鳥として、ここに白鳥の歌を聴けよ。急走の部屋室は、観念美術の基礎演習課題白い円のバリエーションを組み合わせたものです。数字の9は金剛界マンダラが 3×3 イコール9の法陣にちなんだもので、床の上に9枚の白い紙をマンダラの形に並べ、一つ一つの紙に5元素の地、水、火など、さらには時間や空間、意識を心の目で見つつ、さらにその言葉を自分でも唱えるという参加型パフォーマンスの兆しも見られます。ということで、空っぽに見えますけれども、実際には随分ぎっしりと詰まった松沢豊のアートを背景にした展覧会になっています。ご清聴ありがとうございました。富江さん、ありがとうございます。非常にこう深い内容を非常にコンパクトに、要約してくださって、見る方はこれをお聞きになってから見た方がいいんじゃないかという気がいたしますが、では次にアラン・ロンジーノさんのお話をいただきたいと思います。どうぞよろしくお願いします。はい、ありがとうございます。今日は松沢豊の量子芸術についてお話しします。松沢の量子芸術とは、物理学や実存哲学、素人的入門とも言えますが、今日の世界でイメージがどのように作れるのか、イメージがどのように生まれてくるのかを理解するための実践的な理論でもあります。本日の発表を日本語でするためにサポートしてくださったヒロリカさん、トミさん、シカゴ大学のローリー・ハルミ先生に感謝します。松沢豊の量子芸術、そして量子芸術に向かう松沢の作品展開は、そのインスピレーションとなった量子力学と同じくらい複雑です。一口で意図すれば、量子芸術の目的は、松沢一人のみならず、
全人類がこの世界の移り的な戦略から自由になることでした。すでに1954年に松沢はこの方向に進み始めています。当時、松沢は言葉の千代子先生と西形成を回避することに周知をしていました。それがシンボルポエムの始まりです。シンボルポエムでは認識できる言葉も文章作用もありません。代わりに誰もが記号の形を読んで理解できることが目的となります。シンボルポエムには始まりも終わりもなく頂点となるどころもありません。シンボルポエムはどこから読んでもどこから見てもよい、いくつもの始まりがあるのです。シンボルポエムは言語固有の語りにとらわれていません。数字の言語にまさわれる規範は私たちを異体のカテゴリーや合理的な分類に縛りつけます。それを乗り越えて個々人の複雑さやニュアンスを認めたのがシンボルポエムでした。ここからグリシャ文字のピサイを作品に用いるのは自然な流れでした。ピサイは日本語では血の流れのある人という意味の映画の才覚や心理学に関係するサイコロジカルなど精神的なものを示すサトジです。さらにピサイの記号は量子物理学では量子状態の波動関数を表します。松沢はピサイをさまざまな探求や理解へとつながっていく複素的なアイデンティティとして考えていたと私は考えます。その意味で Mr. ピサイと呼ばれることもあった松沢は自分自身のイデンティティも複素的に構築しつつ彼の創作工作とも言えるピサイの部屋を下諏訪の自宅の一室構築していたのではないでしょうか。ピサイの松沢誕生の100年前の1820年に始まり、その300年後の2222年まで存在し続けるというコンセプトに基づいています。部屋の中には彼が制作した平面や立体、クラージュ、さらにはレディメイドなど無数のものが床から天井までひしめき合い、部屋全体はプサイの存在で満たされています。そこでは何か一つのものが他ものより意味があるというようなヒエラルキーはありませんし、何かが特に新しくて重要だというわけでもありません。つまり、どれも単体のアートではないと私は考えます。パサイの部屋に加えて、1964年のピサイの死体遺体や1966年の週末の登りは人類が物質の領域から離脱するためのコンセプチュアルな告知であるパフォーマンスでもありました。物質や物理的な時間空間にとらわれず観念と非物質の世界へ入ることを求めてなるのです。これらの作品はニヒリズムの表現ではありません。むしろインフォメーションが複雑化している世界において人類がよりよく自分自身の位置を理解するための新たな方向を満たそうとしたのです。
このように、インフォメーションの複雑化、人類存在の自然な流れとして考えると、松沢は、量子芸術宣言に自然に息づきます。量子芸術宣言の本は、1988年に刊行された Artist Book の作品ですが、ユイイツユ全体の仮説や宣言を表現しているのではありません。むしろいくつもの宣言や仮説、演習や講演を集積したもので、その意味ではこの本そのものが量子状態にあると言えるかもしれません。ただ、本の目的は以下にして読者がそれぞれのコンセプトを作りながら読者自身の量子芸術に到達できるかという点にあり、その方向を理解するためのガイドブックだと考えると分かりやすいかもしれません。ただし、私自身の研究にとって重要なのは、松沢がどのようにイメージを作り、学生してきたのかを理解することにあります。そのための入り口として、量子芸術宣言及びそこに至る松沢作品を研究していきたいと考えています。また、量子芸術宣言には、1963年の作品別の容器の別の作品についてまた切断についてが掲載されています。スライドはそのダイアグラムです。この作品は会場が2つある展覧会をコンセプトとした演習ですと同時に量子状態におけるイメージ制作のための基礎演習にもなっています。演習の内容を知るために、松沢自身の言葉を演習してみましょう。もう一つ別の容器を想像してください。容姿に対する反容姿のような。またこの容器の中の柔らかい作品と逆の作品を想像してください。容姿に対する反容姿のような。さてあなたはこの容器の中のその作品とコミュニケーションを交わした後、もう一つ別の容器の別の作品とコミュニケーションを交わしてください。さらにそれら2つの容器の境界領域にある挙上的な容器を想像してください。おう、ついにその中にあるない挙上的な作品とコミュニケーションを交わしてください。松沢の言葉は年会で理解しづらいかもしれません。しかし常に平等的で深くてな量子状態そのものから導かれた言葉です。では、イメージ環境にまつわる現前の言説において量子状態はどう位置づけられるのでしょうか。ここでは量子つまりクワントムという言葉がどのように私たちの生活世界や知の世界で変われているかを見ていきたいと思います。量子つまりクワントムの概念は現代文化の新しい流行語になっています。例えば、カニエ・ウェストのスニーカーはクワントムと呼ばれ、使用期予選材にもクワントムがあり、トロントにはクワントムカフェというカフェがあります。もちろん、クワントムは科学の分野でもハットな言葉です。IBM と Google、あるいはアメリカと中国の間でどちらが坂に量子超越を体制し得るか
情報と偽情報の新たな冷戦が繰り広げられています。日々、量子芸術や量子計算における画期的な進歩が起こり、量子インターネットの実現すら検討されています。同じく学問の分野でも、国際関係から経済学まで量子の問題に取り組んでいます。その多くはコンピューター技術によって量子状態がより現実的になるにつれ世界の不安定性が可能なのかどうかという関心です。世界の不安定性状態が問題となるのは量子状態が非常に高い確率で実現するとすれば、効果を物理的に可能としている古い考え方やその限界が全く意味をなさなくなってしまうからです。ということは、故郷や領土また観察に基づく数字はいらなくなってしまうからです。故郷のない自由という不安定性で、私が一番面白い思うのは、大衆文化におけるクワンタムの一つで、2019年に発表されたクワンタム RV キャンピングカーです。パンフレットにはこうあります。クワンタムであなたのあらゆる夢の場所へ、希望に満ちたフレーズですが、陳腐でもあります。アメリカ帝国主義の歴史で使い古された文句、西へ行け若者よに似ています。しかし、これは量子状態の真実のついてもいるのです。というのも完全なる緯度の十や他一切は量子状態の核であるからです。物事がより複雑する中、言いたいしたい状態や思想はありえません。このような現在の文化状況に照らして考えると、松沢豊の量子芸術宣言は複雑さを増します。量子状態そのものを標榜した松沢な宣言は観念的にも実証数的にも実際の制作前かつ以後の年代を持つことで私が本日述べてきた考え方を予想しまたそれらの考え方自体なるとと言います。それらが存在すること、そのことで、これらの考え方が複雑で、ニュアンスがあるものになるゆるのです。そういうわけで、全く不確実なのです。ご清聴ありがとうございました。はい、ロンジーノさん、ありがとうございました。クォンタム、まあ、量子という言葉が、松沢アートの中で、非常に広がりを持っていったということが語られていましたですね。国を越えて、そして人々の垣根を越えて、コミュニケーションが広がっていくと、そういうような量子の概念がですね、プサイとして、象徴されていたということだと思います。ありがとうございました。